今日はちょっとギリシャの話などしようという気があるんですけど、別に僕ギリシャのことをよく知ってるわけでも何でもないし、で大体数学なぜするかというと、まあ数学がギリシャに始まったとか、ヨーロッパの文化の伝統の根源がギリシャみたいな言い方をよくするんで、でそれとの関連でちょっと しておこうと思うんですけど、なぜあれあのヨーロッパ人がギリシャギリシャって言ったのは、割にまあ確かにギリシャの数学と今のヨーロッパの数学というのはかなり似てるところがあるんですけど、同時に随分違うところも当然あるわけです。それであの19世紀あたりのヨーロッパの人が非常にギリシャのことをあの憧れたようなところがあって、その時にあのギリシャからヨーロッパが始まったようないわば伝説ができちゃったと思うんです。でヨーロッパの文化は3000年ってのアホなこと言うんですけどね、あれ言うぐらいやったら日本の文化だって孔子様以来3000年言うたっていうようなもんでして、それであの違うんですよね。でその上にそのギリシャってのがまた不思議でして、ギリシャって1000年ぐらい続くわけですよね。1000年って言ったらものすごい間ですからね。だからそのしかも1000年間の間にその風俗から何から全部変わってきたに決まっとるん でそれを一口にギリシャっていうのはやっぱりちょっと無理ちゃうかという気がするんですよね。で数学に関して言うとですね、まああの名前ぐらいちょっとこう言いますと、まずあの初めの辺はですね、普通ギリシャって言ったらここを思うでしょ。でやれペルシャ戦争があって、ペロポネソス戦争があって、何のかのプラトンがいてソクラテスがいてという時代考えですけどね、あの数学者ではターレスってのがいたのは この辺ですよね。それからあのピタゴラスってのは初めこの辺にいたんですけど、から後にはこの辺りです。でターレスとピタゴラスってのはあのこれね、あの読み方はいろいろありまして、あのギリシャ読みでは本当はピタゴラスとかなんとか言うんですけど、適当にあの英語読みしたりドイツ語読みしたりしますけど、あの日本で通じてるようなのね。でターレスはこうエジプトから学んだとか言われますし、でピタゴラスはどっちかといえばこっちの方の影響があったということも言われるんですけど、いずれにしてもあの今で言えばトルコであったりイタリアであったりすると、でそれはあのもっと前の時代です。ちょうどあのプルタークってのは列伝って言ってギリシャとローマとペアにしてるんで、それであのアテナで作ったソロンの話のとこにターレスの話が出てきて、それからローマ作った沼の話のとこにピタゴラスが出てくると。でだからまあその建国時代ですよね。それから有名なあのユークリッドってのはね、あれ伝説的な人物で本当にいたかどうかわからないんですけど、これはもっと後でアレキサンダー大王がここら辺全部こう抑えて、それが分裂国家ができて、いわゆるヘレニズム国家ができると、そういう時代ですよね。だからあのまあユークリッドがいたと信じられているのはこの辺りです。だからアポロニウスってのがいたのはこの辺りです。それからあのアルキメデスが裸で走ってあったのはシチリアですよね。こうだから大体今考えたらイタリアであったりエジプトであったりトルコであったり、まあ、この周辺全部またがってギリシャ圏です。で最後はもう1000年ぐらい続きますから、あの国で言えばローマ時代ですよね。で最後の数学者って言われるのはヒパティアって女性なんですけど、それはあの多分この辺りですね、アレクサンドリア。それであのまああのギリシャの人ですから、ギリシャ学の人ですから、キリスト教徒にテロられて悲惨な最後、あのなんかギリシャというと最後はあのなんか僕のイメージはヒパティア で最初の辺はここレスボス島というのがこの辺あって、女性の詩人の作法というのがやっぱりそれはターレスとかその時代の人ですよね。いやこれ全部ねどっちもギリシャの女っていうのは無理ですよね。これは言うたらあの清少納言もあの上野千鶴子も同じ日本の女であるというような話でしょう。あ違うに決まっとるんでね。でそれは確かに日本文化ギリシャ文化って一つ流れの中に生きてるのは事実ですけど、だからそういうふうにひとまとめにするっていうのは多分無理違うかと。それでその前にこうエジプトのこれはまた1000年以上の長い文化って、これはますます分かんないですよね。だからバビロニアの文化もあると、これの影響が多分あるんですよね。
だからギリシャ文化というもの自身をそんなにはっきり考えるっていうのはもともと無理な話だろうと思うんです。それでもですね、どうして生まれたかという種類の話がありまして、多分ピタゴラス派からエレア派というふうな、プラトンというのは初めシチリアにいたりして、ここでその数学を学んで、それでここでアカデミアを作るという時代です。だいたいプラトン、アリストテレスというのはアレクサンダー大王の家庭教師だというあの時代の人ですね。でプラトン、アリストテレスというのは非常に偉いんで、それでギリシャのイメージが代表されてしまうと。でまあしかしですね、これも伝統的にギリシャ学というのはありまして、三学四科ってですね、四科っていうのはまあ数論とか幾何学と、でこれは最もなんですけど、もう一つ天文ですね。四つ目は何かというとですね、これはなんと音楽なんです。ピタゴラス音階ってピタゴラスに発するわけですけど、音を弦を三分の一のところでやれば緑調がする音がするとか。で理屈、まあ効能学としては幾何学っていうのは空間的な調和を司り、音楽というのは時間的調和を司るという効能学なんですけど、まあお空の世界、それからまあ石、まあ今の数学のイメージから言うと数論と幾何学ですけど、いろいろくっついてるわけです。でよく三学の方、これも人によっていくらか言い方違うんですけど、三学というのは今の四科の方は数学ですから、ピタゴラスからプラトンの流れにあるんですけど、四科の方はむしろ、いや三学の方はソフィストの系統ではないかというふうなことを言う人は最近は出てますね。イソクラテス、紛らわしいんですか、ソクラテスじゃなくて言いがつく方で、でイソクラテスの学校という方がプラトンの学校より当時は繁盛していて、でなんで繁盛するかといったら、当時はいろいろ弁舌爽やかにいろいろ人を垂らし込まんといかんので、でそれの術としていわば言語的パフォーマンスの術が三学だったと。でそう言われるとちょっと分かんないんですけど、その3つっていうのは、1つは文法とか論理とかいうふうな全体の仕組み、それから2番目はレトリックです、レトリカ、それから3番目はディアレクティカですよね。だから大体うまいことをこう人とこうコミュニケートする術みたいなんで、でヒューマニストって後にルネサンスに出てきてですね、それが多分19世紀になると19世紀ヒューマニズムと混同するんですけど、フマニタスっていうのは多分その山岳の流れから来てるんじゃないかっていうのはこの頃言われてるわけで、そう言われるとルネサンスの頃の人はなんかうろうろしながらほら吹いて回ってたというのはなんか表足が合うような気はしますよね。だからもう一つのキチキチした方が数学には違いなんです。でそういう数学がどうして生まれてきたかという話なんですけどね。でこれにはまあ元はそのバビロニア起源といわれる石ころをこう並べて、ピタゴラス派がよくやるんですけど石ころを並べる話がある。それからもう一つはターレスがエジプトで学んできたと言われるんですけど、砂の上に線を引くというのがある。これもプルタークにありますけど、なんかここへプラトンがこっちから来て、それで幾何の宣伝をして、プラトンは結構宣伝上手なのか、みんな砂の上に図を描くのが流行って、で幾何学郊外で砂煙でみんなが迷惑したって話がプルタークに書いてありますからね。だからまあしかしこう砂の上に絵を描くというのと、それから小石を並べるっていうのはこれ面白いんで、でいわば小石を並べるっていうのは、石っていうのは一応分割できない単位みたいなんで、それがいくつあるかという世界ですよね。それでそのいくつあるかという世界でやるピタゴラスの数論というのがあると、一方でその線を引く幾何学というのがあると。で線というのはこうスローッと引けばつながってるわけです。でポツポツしてるやつとつながってるやつとの間にこう食い違いが起こると。でそこのところで
これは最絶対正しいかどうか、最近割に有力な説はですね、そこの間の矛盾がギリシャ数学の元になったんじゃないかと。でこれは有名なゼノン、ゼノンというんですかね、ドイツ読みしてゼノンと日本では言い習わしてますけど、有名なゼノンの逆説というのがありまして、まあ、ここら辺にアキレスがおると、でここら辺に亀がおると、そうするとアキレスが亀のとこまで追いかけた時には亀はこのちょいっと前まで出てると、でここでアキレスさんがここからこのちょっと出た亀のところまたちょっと行ったらもうちょいっとこう亀は前に出てると、でまだここまで来たらまだちょいっと出てると、こうやって永遠にアキレスは亀に追い越せないのではないかと。これはまあ有名なゼノンの逆説というやつです。でこれはね、これもいろいろ面白い話がありまして、もっと後でそのアレキサンダー大王の頃でここら辺でヒッピーしてはったディオゲネスって人の逸話がありましてね、で彼がその弟子がね、彼の弟子がディオゲネスにあれはどういうことかと聞いたと。そしたらたまたまそのディオゲネスはひょいと立ち上がったと。でディオゲネスの弟子がですね、早とちりしてね、あひょっと言ったら超えるに決まってますなとこいて、なんか早とちりしたと。そしたらディオゲネスが説教したという。これはその別に考えてみたらその現実に超えるに決まっとると、超えるに決まっとるのにそれを理屈の上で超えられんという話になっとると、そこがゼノンのおかしなとこやと。だからそれを打ち破るには理屈がどうおかしいかということを言わんと何の値打ちもないんで、初めから現実には追い越せに決まっとる話を理屈唱えとるからええねやと言うて、まあ、説教したという逸話が残ってまして、これなかなかいい話だと思うんですよね。なんかレーニンがひどくそれに感動してまして、それでまあ理屈でおかしいなと思ったら、なんかそれにこう超える理屈くらんと現実は違うでとか言うた、いくら言うたところですね、その理屈を打ち破ったことにはならない。特にその今のアキレスとカメなんて超えるに決まってんの話ですからね。でこれはしょうもない変なことを言うやつというふうに実は思われたんです。おそらくその影響はですね、その後まあエレア派のと絡んでピタゴラス派との間の議論がありまして、でアリストテレスがひどくピタゴラスびいきでして、それからまたそのうちギリシャ数学というのはそこのところなんとなくあまり引っかからないように議論を抱いていくと。でこういうバラバラなものとそれからつながったものの矛盾というのを隠すようにしていくわけです。これ隠しきれるわけではないですよ。これ後にスコラ哲学なんかでまた散々議論されるわけです。で今なんとなくこれ解釈ついているのはここのとこにずっとメモリが入って時間とかそれから距離とかいうのが全部メモられて我々は理解してますよね。これ近代です。でこの近代の理解の上に立って一応やれ無限級数だとかなんとかなことを考えて一応説明つけるわけです。でこれもそのメモられた実数の世界が数直線なんて世界ができて、そこの上で無限級数とかなんとかいうような議論ができて、それでゼノンが解釈できる、ゼノンのパラドックスが解決できるようになったというのか、逆に言えばそういうのも解決できるような枠組みとして数直線考えたとも言えるわけで、だからそれで完全に解決したというのは僕は変ちゃうかと思いますけど、ギリシャ時代は数直線なんかない世界です。むしろそういうことを一切しない世界です。でそういう世界でなんとか理屈をつけながらやっていこうというふうに考えたのがギリシャ幾何学であるわけです。ユークリッドなんてのはだからそういうゼノンみたいな問題を全部回避してそういう問題が起こらないようにして幾何学を作ると。でアリストテレスあたりはそっちの方、プラトンでもみんなそっちの方ですけど、さっき言いましたユークリッドはもっと後ですけどね。でもまあその流れの中で言いますと、この頃の説というのはですね、むしろその連続的な線とポコポコ置いた小石というものはもともとはまあいくらかこう矛盾してるもんですよね。でそれを
それをそのまま考えてると今のような問題が起こっておかしいに違うかというふうに言ったのがゼノンであって、それの理屈をちゃんと作るために幾何学ができたと。幾何学でよく公理とか言うんですけど、これもその最近の説はあの頃はね、結構その宗教絡みの世界ですから、相当荒っぽいことをしとるわけです。ピタゴラスはなんか反対派になんか火炎瓶襲撃を受けて死んだという伝説が残ってますからね。だからでまあいろいろ論争は激しいわけです。で論争をするためには共通の地盤を作って、ここのところはお互い認め合おうというところから始めないとしょうがないと。それでギリシャの幾何学というのは公理から順番にやっていくというのは、公理というのは実はそういう理論闘争をする時の共通の基盤をここにしましょうという協定が公理の始まりではないかという説が結構今有力になっています。こういうのはみんな説ですからね。他のことをまた言い出す人がいたり、それからそれはちょっと言い過ぎ違うかということを言う人いるんですけど、これ結構今のではメジャーな説です。今の数学史の世界では。それでその点で今のエレア派なんていうのは再評価されまして、実はエレア派がいろいろややこしい問題を起こしたんで、それでギリシャの幾何学というまとまったものができたんではないかと、そういうことを言う人も中にはあるわけです。だからもともとそのバビロニア経由とかエジプト経由とか言ってもそれ形違いますし、そういうのが入り混じってですね、それでその中で一つにまとまらないから、だんだん、何とかせんといかんというのにできてきたというのが多分そうだろうと思います。それからもう一つね、すごい面白いなと思うことがもう一つあるんですけど、その後今先ほどアポロニウスとかユークリドとかアルキメデスとか言いましたけどね、あの時代からねギリシャの幾何学っていうのは500年ぐらいは続いてるわけです。で500年続いてるだけのみならですね、どんどん難しいことが出てくるわけです。で実際に当時としては役に立ったんですけど、今は他の方法を使いますから、例えば天体計算なんかに昔は難しい定理使った時代もあるんですけど、この頃は別の方法を使ったりするんで、今ではあまり役に立たないと。そういう例えば天文学者のプトレマイオスの考えた定理とかですね、とはこれはね不思議だなと思うのはね、言うたらユークリッドあたりの言ってることっていうのは比較的当たり前のことしか言ってないわけです。で普通今考えられるギリシャの幾何学と言われてるのは13冊あるうちの初めの2冊ぐらいのもんですからね。だから結構難しいこともやってるんですけど、普通の平面幾何でもっと難しいことっていうのはだいたいユークリッドなんかずっと後の時代です。でこれはすごいなと思うんですけどね、こうちゃんとその時代はねギリシャ数学として生産性があったんです。で非常に聞いたらびっくりするような、へえそんなこと成り立つのというふうな定理がどんどん出てくるわけです。これ今図形と論証というのをちょっとしかやらないといって、あれもっとやった方がいいに違うという人もいるんですけどね、あれもいわばオタクの世界ですから、幾何少年ってのは面白くてやりだすと結構凝るわけです。であれこれ出すとですね、今まで知られなかった定理ぐらい結構作れたりですね、それから証明のコンクールしたりして結構楽しめる世界です。でただしですね、今その珍しい幾何の定理を証明したってこれ時代が違いますから、ああ楽しんでるねというのでそれで終わりですね。その時代としてのやっぱり価値みたいなものはあんまりないわけです。これはいわば今の時代にね、例えばギリシャ時代そっくり、あるいはルネサンス時代そっくりの絵を描いても、みんなああギリシャそっくりねとかルネサンスの気分ねとか言うだけでそんなに感動しないですよね。でそれと似たようなもんで、やっぱりその何が受け入れられるかというのに時代性みたいなのがあることはあるんです。しかしながら当時としてはその時代性としては数百年間非常にギリシャ幾何学というのは流星を極めますし、で多分僕が生きていたらという空想を考えるわけですけど、そしたらね
まあ珍しい定理なんか発見すると威張りますし、で誰か偉い学者さんがすごい定理あるとものすごく感動したと思う。ところがね、その感動したりして生産を持ってた期間っていうのは、まあ多分まあ数百年ですね。で後になってデカルトがユークリッドの中ではこう例のピタゴラスの定理と称する直角三角形があったら、これとこれとこれと足したら、これとこれ足したらこれになるというのと、これ不思議な定理なんですけどね、これは全くこれは本当に不思議な定理です。これも実は分かんないんで、世界中の古代数学で全部あるわけです。エジプトにもありますし、バビロニアにもありますし、中国にもある。で一番古いのはまあいくらか奥に響きがあって、中国の人は中国が一番古いんじゃないかと言えないけど、インドにもあります。だから古代にいろいろあって、でこの場合にそれが伝わったのか、同時発生的か、あるいは火星人か誰かが教えたのかと、そういう種類のことは何とも言えないですね。でしかしそういう種類の現象というのはしばしばあるわけです。確かに文化というのは結構伝わることは伝わるんですけど、なんぼなんでもね、あの頃に中国とねギリシャとかそれほど伝わったかというのは信じられないですし、だからそしたらひょっとしたら同時発生かもわからない。これ別に数学だけはならず、いろんな哲学とか何とかも含めて同時発生的な現象ってたくさんありますから、こういうのは分からないですね。でこういう奇妙な定理です。もう一つはこう別にこうでなくてもいいですかね、こう平行線がこういうふうにあったらですね、これ対これはこれ対これというふうに平行線で比が映ると。でデカルトが言うには、この2つだけあればまあもうユークリッドは大して他いらんでとこういうことを言うわけです。でこれは考えてみたら勝手な言い分で、デカルトが座標幾何を考えるときにこの2つがあれば間に合うということなんですけど、しかしまあ座標幾何的なもので間に合うということから言えば、ユークリッドの中でこの2つあればまあそれほど他はどうでもええでと言うて言えんわけじゃないですよね。でこれは怖いなと思うのはですね、我々どんどんこう例えば数学者なんてもう世界中に山ほどいますし、でしょっちゅう珍しい定理が見つかったり新しい理論があって、へえでみんな感心してますよね。で僕は非常にちょっと悪い予感がするのは、ひょっとしたらあと3000年ほど、3000年も1000年も2000年ほどすると、あもうあれはニュートンあたりのとこでもうええねやとかいうふうにうっかりするとなるのちゃうかという恐れがあるわけですよね。でいわば一つの文化には一つのこう充足性がありますから、これはしょうがないんで、でギリシャの数学者だってこれこそ数学と思ってたと思うんです。でしかしそれがまあそれから長い間経って考えられてみれば、これ歴史ってのは恐ろしいもんでして、その時代に非常に意味があったものがいつまでも意味があるかどうかということは実はわからない。それからもう一つはですね、ギリシャがすごいすごいという言い方をするのは、後でまあルネッサンスなんかの話とかなんかしようと思うんですけど、先ほどヨーロッパは違うと言いましたけどね、ヨーロッパですけど大体十字軍あたりから以降でないとあんまりヨーロッパってイメージしないですよね。日本というイメージがはっきりするのは大体さっき紫式部とか清少納言で言いましたけど、平安朝ぐらいからで、それで古代というのは確かにあるんですけど、それほどイメージ的にぴったり分かるかどうか分からないと。でまして卑弥呼の頃とか、あるいはそのもっと前になると、なんかよく分からないと。だから文化的な一つの形作るのは多分千年だと思っていいと思うんです。まあ一つにはね、ルネッサンスとかああいう時のイメージが19世紀的に考えすぎたと思うんです。でルネサンスってのは、まあ、19世紀の人がよく言ったんですけど、もともとイタリアですね、ここら辺ペストが入りまして、それでこの頃ではなんかあれは再生っていうのはペストからに死なずに生き延びたというイメージでギリシャの人が使ったという説もありまして、そんなにこうギリシャローマが復活したのかどうかわからない。それでむしろ
新しい文化と思った方がいいん違うかというのが最近ルネサンスの人なんかも時々言うんですけど、僕はギリシャってのはよく分かんないから、なんか結局ここら辺の地帯全体にまあ1000年ぐらい続いた文化がありまして、それもそれなりにその癖があって、それがこうギリシャの数学という非常に特徴的な数学を作っていたので、でそれが今の数学の元になるというふうに言うのも言い過ぎだと思うんです。でそれは実際にですね、これは最近ではよく言われてるわけですけど、ルネサンスにおけるイスラム科学の影響とかそういうのがいろいろ言われてますから、ルネサンスというのは別にギリシャローマを継承しただけではないんだというふうなことが言われてますよね。さっきのプラトンについても、ヨーロッパに入ってくるプラトンというのは一つにはこうここのビザンツの派のプラトンがある、それからもう一つはこっちのスペインのコルドバから来るプラトンがある、それからここら辺でですね、ヘルメスという昔の、初めこの辺にいたと思うんですけど、ヘルメスという昔の伝説的な賢者がいまして、それの流れといって、多分紀元 2,3 世紀ぐらいにできたんだと思うんですけど、魔術的プラトンというのがあって、それの影響がこちらに強く起こってくると言われてますから、そういう全体がこう入り混じりながら、どうせ人間の歴史ですからよう分からへんですけど、その間特に千年もの間の話をですね、どうやって暮らしとったか分からんようなのを、それぞれにまあ、そこを関心持つ人はですね、こう100年ぐらいのところに焦点を当てて調べるといろんなことが分かってるんですけど、僕なんかルーズですから、そういう人の書いたところを見てイメージするだけですね。でも千年もの間にね、一つのイメージで捉えるというのは多分無理だと。だからまあ、いわゆるギリシャ印非科学というのがギリシャ非科学だと、そう思ってた方が多分無難じゃないかと。でこの頃でもよく中にはですね、人間の歴史の中ではギリシャの幾何学が始まったんだから、歴史に沿ってギリシャの幾何学をちゃんとやった方がいいという主張をする人もいますけど、それはね、我々が学校で教わってる幾何学というのは、このユークリッドの頃の幾何学とはかなり性格が違うんです。でどういうふうに性格違うかというのは次回にちょっと説明しようと思ってるんですけども、まあ確かにそれはそれなりに面白いんですけど、これまたね、ユークリッドそのものを読むっていうのはかったるいですからね。僕なんか物好きだから、もちろんギリシャ語飽きませんから、翻訳が出ると喜んでほいほい見たりするんですけど、まあそれが今学校で教わるような幾何学と同じものとはとても思えない代物ですよね。でそれはそれで面白いとは思うんですけど、それを同じものみたいに思ったり、それからギリシャと現代の伝統を直結して考えるというのはやっぱり間違いだし、で千年も続いてこれだけの広い場所にこうまたがっていたギリシャというものですね、それをいわば一つのイメージで捉えるというのは多分おかしいということだけを、まあ実はそれだけ言いたかったんです。まあ時間的にも空間的にもギリシャってふわっとしたもんよということを上で、それでまあギリシャ数学というなら話は変わりますけど、ちょっとギリシャ数学というのは変にイメージが作られすぎてるんじゃないかという気が僕はしてます。